誰かがつぶやいた SFL の延長戦。まあ、それはもう、10年前から言われてる、まあ、議題の一つなんですけど、コロナとかがあって、まあ、病欠のための多分4人でっていうような感じですね。おそらく、過去も、その延長戦で控えが出るってルールにすると、体調不良で出れなかった人とか結構いたのよ。で、負け確になっちゃうから、そっちの方が、まあそういう出来事を多分見ると、今の形の方がいいんじゃないのかなって。そう。で、もしそれで体調不良の場合は、対象が出ますとかいうルールだったら、もうワンチャンもう体調不良にして、そもそも出ない方がいいとかなっちゃうから、まあ結構微妙だよね。去年体調不良、いや、多分なんか4、5試合ぐらいあったんじゃないいないの。控え出るルールだったら、対象期が若干緩和される。いや、まあ本当に若干だけどね。そんなんじゃない。上位同士で延長戦始まると、まあなくてもいい。じゃあ、もうそもそも延長戦っていうのがなくてもいいんじゃないの。予告先発。まあ予告先発、あれよね、前日にオーダーをオープンにする。それは面白いかもしれないね。アウェイもっと弱くするってことよね。見てる方も、なるほど、みたいな。事故って長期入院とかなったら補充は認められないでしょ。認め無理だと思うよ。事故った方がいいじゃんになっちゃうよ。あんまいい感じじゃないよね。事故った方がいいよ。予告先発は自動で5ポイントゲットで。楽しいと思うけど、複雑にしすぎるのも良くないからね。いや、俺ね、延長戦ね、長いから嫌なんだよね。その5点のポイントが生まれるかどうかより、もう一回、オーダーをアウェーとホーム聞き直して、もう一回やんないといけないのが、もう単純に長いなって。1試合しかやんないのに、それに対して、こう、時間が多くねって思う。だって試合の時間より待つ時間の方が長いから。だから下手したら2倍ぐらい長いじゃん。2倍以上長いか、普通に考えて。ただ1セットやるだけの時間より3、4倍長い時間をかけてやるわけだから、なんかそこがめんどいなって。中堅15、まあ中堅15でもいいと思うけどね。その既存の今のルールにそんなに不備があるようには俺は正直感じないけどね。まあ問題ないかなと思うけど。別にその今の中堅10が15になるからっつって、そんなに劇的な楽しさの変化が起きんのかなっていう。多分そんな起きないよね。2先を3先とかにするとさ、試合数がさ、増えちゃうんだよね。2先ってさ、マックス3試合だけどさ、3先にするとマックス5試合になったりするから、なんか倍増えちゃうんだよね。そういうのも込みで。まあ、あとはなんか、俺どっちかっていうとさ、俺抜けた後にさ、S と F が決勝で会うんだけど、もっと早く、会いたいなっていう気持ち。まあ、あとはある程度、こう、紛れるルールも大事だしね。交流戦とオールスター。F 選抜、S 選抜みたいな。そんなのあった方がいいよな。5人制ディビジョンオールスターとかね。まあ、そんぐらいあってもいいよね。実際。だからやるんじゃないそのうち。俺たちはスポーツの真似事をするから。もう間違いなく。間違いなく、野球の真似事するんで。乱闘もね、乱闘できるなんだね。すげえさ、今さ、超簡単に思いつくし、なんかこう想像してもさ、相当なんか興味湧いてくれそうだなと思うからね。まあ、人気投票とか、まあ、投票で選んだ方がいいか。選手を負担対するのに賞金とか考えるとそこまで増やさないってのは、どうなんだろうね。例えばさ、数万人見てくれるさ、そのイベントができるんだったらさ、その参加する選手にお金払っても別にペイできたりするんじゃないのかな。じゃあ、オールスターやります。まあ一応なんか一律10万円で、皆さん、ちょっとお願いします。盛り上がるために、みたいな。で、まあ5対5で100万かもしんないけど、ね、それでもし5万人とか見たら、5万だったら安いんじゃないの、まあ、俺正直広告とか全然知らないからあれだけどさ。むっちゃ高いイメージあるからさ、ああいう広告って。フードさん10万円でオールスター出演お願いします来たら、おお、絶対出るでしょ。ね、多分みんな余裕で出ると思うよ。10万っていうか、まあ、多分、下手したら無料でもみんな出るんじゃないかな。出た方がよくねって思う。単純に盛り上がりとして。まあね、俺がジジイだからかもしんないけど。出る人の方が大半だと思うな。出ることに価値ある。だってさ、人を拘束したらお金が発生するべきだっていうのもやっぱ違うしね。
ジェスのやつ、あれお金もらえないんじゃないか、もらえんのかな、なんだっけ、なんか、e スポーツアワードとか。出る人にメリット。まあ、業界の盛り上がり、だって業界が盛り上がればね、うちらは潤うわけですからね。だって CR カップとか別に金もらわなくてもみんな参加するでしょ。カプコンにメリットがあるか。カプコンにメリットめっちゃあるでしょ。その、デメリットは、みんな思ってることあって、なんかちょっと気まずい空気が流れるみたいな。だから無料じゃないのよ。その価値があるところは無料じゃないから。まあだから、それでね、商売になって、ちょっと、どうなんみたいなのはあるのかもしれないけど、全然無料でいいでしょ。獣のみってギャラなしなんでしょ。いや、知らない。俺、梅原さんはね、ゼロはないと思う、さすがに。絶対渡してるでしょ。いや、あれこそ金出すべきでしょ。なんで無料で人と喧嘩しないといけないのよ。無料で喧嘩するのやばいだろ。あ、梅さんがってこと？梅原さんは、あれは梅原さんの企画だから、まあ、例えばそこで赤字になっても、結果的にそれでね、企業がつくとか、なんかね、イベントできるようになるんだったら、黒になるんじゃない？だからその大会だけで見たらマイナスかもしれないけど、そこで知名度が上がったものとかさ、だけで見たときに、本当に赤なのっていう。だってさ、そんなやつ、スポンサーなんて、ほぼ赤でしょ。スポンサーするところは。まあけどサブスクが増えたり、普段の配信人が増えたりね、金を使ってね、人を呼び込むことをやるのがやっぱ偉いっぽいから、俺も全くできないから、そういうの。今、1万人大会どうなってんだ？ 1 万人大会をやるために、まあ、アメリカに梅原さんは行って、ビーストカップを開くとか、やってます。だから1万人大会やってます。言うたら。種まき。アメリカまで種まきに行ってますね。ただ、アメリカのその種まき、どんぐらいどんぐらい効果あるのかなって。めっちゃなさそうな俺は感じちゃうんだけど、けどやっぱやることが大事だからな。それでね、ビーストカップ1万人大会っつって、エボみたいな感じでみんな来てくれんのかなみたいな。まあ、ただやっぱやらなきゃ絶対に出ないから、やっぱやることよね。何回もやってみると、すごい良くなったりするとか。だって、その畑とかもさ、100年ぐらい経たないと、黒にならないみたいな。耕しから入って。それも、すみませんね。本田年次第法情報なんですけど、そんぐらい大変らしいからね。